お、なんだ、一人か。あ、二人じゃん。このメンバーでランチなんだけど。よし、行こう。これで盛り上がるだろう。座長はあれなんかな、劇団かな。麻婆丼。いただきます。今日も矢之助先輩、生徒会の仕事ですか。あ、今度は生徒会ですか。そうらしいな。あいつちゃんと昼飯食ってんのか。生徒会に劇団とすごく忙しそうですよね。早めに食べて、幅学名物の満点アンパンでも買って生徒会室に差し入れしましょうか。めっちゃ優しい後輩やん。そうだね、満点取らせてやりたいしな。そうですね、生徒会と劇団だけじゃなくて勉強も頑張ってますから。あと僕たちの相手もしてくれる。そうね。そうだな。おい、それ俺も入ってるのかよ。当然です。笑ったな。今度は座長も一緒にランチできるといいな。ね、ここで羽ばちゃ、ハバチャ編集部からだ。羽ばたき牧場のイベント取材できたらお願いします。だってイベントやってんだ。まもなく羊の毛刈り選手権が始まります。毛刈り選手権、ほら走るよ、始まっちゃう。うん、毛刈り選手権って見てて楽しいもんなんかな。ああ、なんとか間に合ってみたい。急がなきゃ。いや、ミカゲッチが出てるのも面白いけどさ、この羊の顔最強なんだけど。かわいい。おお、早い早い、機械狩り部門のミカゲ小次郎さん。え、機械狩り部門っていろんな部門があんの。うわ、すごい気持ちよさそうな顔してない、羊。かわいい。ミカゲッチ、うわー、すげー、はよ。圧倒的、そして優雅。羊も恍惚の表情です。そうなのよ、恍惚なのよ。いい子だ、もう寝ちまえよ。キャー、かっこいい、笑顔が素敵。あー、やっぱ顔がいいと得だな。ミカゲッチがどうして。おお、来てたのか。可愛い子羊がそこにもいた。え？ミカゲッチ、こういうことさらっと言うんだよな。へえ。お前こういうの興味あったのか。いや、取材に行けって言われたんで。私はただハバチャのアルバイトで取材がしたくて。そうか。じゃあチャンピオンに独占インタビューさせてやる。いや、チャンピオンになったの？まさかミカゲッチにインタビューすることになるなんて。ちょっとミカゲッチの記事だし読んどこ。毎年春先に行われる羊の毛刈り。バリカンを片手にどれだけ早く羊の毛を刈り落とすことができるか競う選手権大会が先日羽ばたき牧場で開催されました。優勝したのは三影小次郎さん。なんと私の高校の担任の先生です。めっちゃ個人情報ばらしていくやん。実は三影先生のご実家は酪農家で、幼い頃からたくさんの牛や羊に囲まれて育ってきたため毛刈りもお手の物。 毛を刈り取られ身軽になった羊たちを見て三影先生はとても満足そうな表情をしていましたと。よかったです。マリー、いつも猫しか描いてないイメージだけど。あ、牧場の毛刈りイベントのことミカゲッチにちゃんとお礼しないと。お礼しないと。記事好評だったんかな。シオン、よく来たな。ミカゲッチ、牧場の毛刈りイベントの時ありがとうございました。いいけどさ、次があったらもっと面白く紹介してくれよ。記事に文句つけてるんですか先生。ほら、
羽ばたき学園の生物教師じゃさ、身も蓋もないだろう。飛び入り参加した謎のつなぎ男、かっこ男前とかさ自分で言う。まあかっこいいけど、それじゃあ記事になりませんよ。そうか、少しは謎があった方が興味引くだろう。今度書くときはそんな感じで頼むよ。じゃあまた毛刈りイベントがあったらお願いします。俺は毛刈り専門家よ。今度は取材じゃなくてムガゲッチと牧場に行きたいな、行きたいな。頼むぜ先生。ムガゲッチ、喫茶店行こう。おお、なんか大切な話か。そう、大切な話。最近ちょっと距離ができてるって話。そうなのか。おい、いつそんな技覚えたんだ、真面目ちゃん。ほら、行くぞ。はーい。ところで、ミカゲッチ。ん？どうした？何さ、ちょっとドキドキしてるって何？かわいい。あれ、どうしたんだろう、私。すごくドキドキして。あ、なんだ、心の声が。シオン、大丈夫か？急にドキドキしてきて。おい、体調が悪いのか？あ、なんだ。体調じゃなくて、多分ミカゲッチと一緒にいるから。知ら。おい。そんなスキルいつ身につけたんだ？手強くなってきたな。うん、少し落ち着きました。はあ、こっちはまだだ。大丈夫ですか、マリー。さてはわざとやってんな。お嬢ちゃん、あまり調子に乗ると。え、うわう。あのさ、もういきなりそれやるのやめてくれない？渾身すぎてマジでビビるんだって。噛みつくぞ。さっきの2ヶ月ちょっといつもと違ったかも。またドキドキしちゃった。もうなんなんだよこの2人。あ、ミカゲッチ、このメンバーでランチなんだけどさ、お前もどうだ？行く。よし行こう。これで盛り上がるだろう。教員乗り食いないじゃん。ハンバーグ定食、イエーイ。お、気があったな。うまいもんな、ここのハンバーグ。それじゃあいただきます。いただきます。いのりくん、クラスで何か催しがあるとか言ってましたね。文化祭でもないのに催しとかあるんだ。転校する生徒がいるらしい。へー。お別れランチ会だってさ。そんなん高校でやるんだ。転校か、寂しいんだろうな。僕は小学校の頃から転校を繰り返してたので、その辺の感覚少し麻痺してました。まあ大衆演劇っていうか、そういうのは仕方ないよね。そっか。でも今幅学から転校となったら、これまでとは全く違います。矢之助がそう思ってくれてるなら嬉しいよな。な、こんなに長く同じ学校に通ったのは初めてですし、昔は1ヶ月で転校なんてザラでした。いや、もう1ヶ月で転校とか、もう学校行きたくなくなるわ。なーい、期間の話かよ。そうだよ。ああいえ、皆さんの存在です。こんな学校生活初めてですから。座長だから怖いです。もし昔みたいに急に幅学を去ることになったらと考えると、すげえお別れ会開いてやるよ、理事長の力で。大丈夫だ、お前は卒業まで幅学にいられる。卒業できなきゃ何年でもいられるぞ。先に卒業するわ。ああ、はい、そうでした。勉強頑張らないと、今はそっちの問題でした。雑誌一緒に頑張りましょうね。
よし、ちょっと寄り道して綺麗な夕日を見て帰ろっと。なんかもう考え方が素敵だな。夕日見るために寄り道するんだってさ、マリー。ここからの夕日綺麗だな。あそこにいるのって。1、2、1、2。何してんの？1、2、1、2。座長に見かけっち、それにいのりくん、みんなでサーフィンの練習？ええ、波に乗ってみたいって言ったら、いのりくんが一肌脱いでくれました。へえ。おう、よく来てくれた。いのりが厳しくてさ、なんとか言ってやってくれ。なんとか言ってやってくれ。小次郎先生、やめていいなんて言ってませんよ。怖っ。えいえい。1、2、1、2、1、2。見かけってすごいしんどそうだけど。ご覧の通り、いのりくんの熱血指導です。二人とも絞られてるんですね。何笑ってるの？君も参加希望？いや、いいです。いや、やめとけ。明日動けなくなるぞ。1、2、1、2、1、2。顔を上げないと波が見えませんよ。二人とも明日大丈夫かな？学校だってのにな。はい、ということで大接近モードにこじつけるべくですね、違うセーブデータでやっております。進めてたやつさ、全然間に合わなくて違うやつでやり直しました。ということで今から大接近モードが発生するはず。ん？行こうぜ、ミカゲッチ。やばいな。これですよ。もうこれのためにどんだけ頑張ったか。ん？ねえ、最初にちゃんとヒムロッチの言うこと聞いとけばよかったね。でも聞いててもわからんけど。なんだよ。どうしたいんだって。だってさ、攻略見ないとさ、どの部分触っていいか触ったらあかんかみたいなさ、わからんやんな。くすぐるな。妙な癖があるんだな、お前。妙な癖ね。悪くはないぞ。そういうヒムロッチ直伝よ。なあ、待てよ。褒められたもんじゃないな。もうちょっと歩くか。歩こう。もう終わりにしないとだ。なんだよ。なんかが崩れる。なあ、もうやめとこうな。今くしゃみした。なんかが崩れる。もうその辺でいいんじゃないか。ダメダメ、左のゲージ溜まってないし、ギリギリまでやらなきゃいけないんだから。な、もうやめとこうな。反射神経が試される。あ、もう戻れねえぞ。2ヶ月、今夜だから雨叫ばないで。まあいいか。
情緒大丈夫。これでおしまいにしとけよ。神になるぞ。なるぞ。もうやめにしよう。大接近モードなんですけど。おい。なんて言うんだろう。待てって。上行って。やめとけって。なるほど。口で言ってるうちに。これが発生すると。話を聞けよ。もう特別会話が始まるんですよ。お前。さてはただの真面目ちゃんじゃないな。こういうね特別会話が始まるわけですよ。で、特別会話何回か聞いたらもう同じことしか喋らんくなるから、その特別会話がの最後までって言えばいいのかな、までダイジェストでお送りしたいと思います。ダメでした？ダメってことはねえけど、褒められたもんでもない。どっちでしょう？もう俺は構わねえよ。あんまりやりすぎんなよ。俺の中の真面目ちゃん像が壊れる。いやもう入学式当初に教えてもらったんです、ヒムロッチに。ミカゲッチに触れたいなって。おお、わかったわかった。そんな真面目に考えんなよ。おお、あぶねえ。こっちのことだ。ま、好きにしろ。好きにしまーす。ミカゲッチちょっと困ってた？まだまだ迷いがあるな。迷いだって。え、もしかしてスキンシップのことですか？スキンシップ？そう思ってたのか。うん。スキンシップってのは相手ありきだぜ。うん。俺が相手でいいのかよ。もちろんです。もうミカゲッチじゃないと意味ないんですよ、こっちは。ま、そう来るか。いいわけないだろう。まあ普通に考えたらね。え、ダメなんですか？マリー本気で言ってる？ああ、俺はスキンシップ相手にはならねえよ。でもでっかい犬みたいに思えば。ただのサンドバッグ、叩くなりつつくなりご自由に。いやさ、スキンシップもあれかもしれんけど、サンドバッグにしたら下で問題なんだよな。ほら来い。来いって言われても。今日は調子に乗りすぎたな。ね、頑張ったから。こらとぼけんなよ。無意識ってことはねえだろう。当たり前よ。ごめんなさい、夢中になっちゃって。そう、夢中になっちゃって。こっちも必死だから。夢中だと？やべえな、油断してると気持ち持ってかれるぞ。ごめんなさい。好きにしろとは言ったけど、夢中になってやることじゃねえよ。いやもう神経研ぎ澄ましてやらないと失敗しちゃうから。いいか、俺はナーバスな子馬じゃねえんだから、そんなペタペタ触んないでも落ち着いてんだよ。はい。落ち着くどころか、触りすぎると逆効果かもしれねえぞ。今日はちょっとやりすぎたかも。でも逆効果ってどうなるんだろう。いやこれ絶対またやるやつや。やるけど。こらこら、ペタペタやりすぎだって。俺は動物じゃねえって言ったろ。あ、すいません、つい。ついじゃねえよ。真面目ちゃんが本気出すとやばいな。本気ですか？まだ本気じゃねえとか言うなよ。気がつくと体が勝手に。そりゃもうスポーツ選手の域だ。俺の動きが止まって見えたりしてんのかよ。はあ、
そろそろ好きにしろっていうのも不安になってきたな。私ミカゲッチのこと困らせてるのかな。もうさ、笑うしかねえよ。すいません、触りすぎですか。でしょうね。ああ、ガードしてやろうって思ったけど無理。ガードしてやろう、ガードすり抜けたのマリ。千手観音みたいだった。強っ。マリ千手観音みたいだった。見てえな。あのさ、夢中とか無意識って言ってたけど、広がった波紋は止めらんないんだぜ。お前にその覚悟あんのか。覚悟ですか。ないならこれ以上はやめとけよ。ちなみに俺の方にもそんな覚悟はねえ。千手観音を受け止められる覚悟ないですか、ミカゲッチには。ミカゲッチいつもと違ったかも。覚悟ってどういうことだろう。今日は満月だぜ。お？と言いますと、ミカゲッチ？狼男ですか。覚悟はできたってことだろ。違うんだよ、ミカゲッチっていつも渾身なんだよ、獣の真似が。ワオ！ほら、マリキョトンとしちゃったじゃん。もうちょっと驚けよ。恥ずかしい。無意識のやつに言っても意味ないし、防御もできねえ。一矢報いるつもりがこれだよ。まだまだだね、ミカゲッチ。すみません、またやりすぎました。千手観音だからマリ、やりすぎだって。はいはい、もういいよ。そういや最初に言ってたろ、俺好きにしろって。うん、言われた。多分分かってたんだ、どこまで行っても勝ち目はねえってさ。勝ち目？ああ、尻尾巻いて退散だ。ミカゲッチごめんなさい。もう謝る気ないんだと謝らなくていいよマリー。はあ、白旗あげてるのに情け容赦ねえのな。ね。ついすみません。ま、いいよ。負けを認めたんだ。好きにしてくれ。はい、ということで大接近モード特別会話全部聞き終わりましたということで、次見ていただくイベントがですね、大接近モードでドキドキマックスの状態を1回でもしたことがある状態で3年目の6月から8月の間に見られるイベントを見ていただきたいと思います。どうぞ。今日はありがとうございましたということで、お礼なんていらないよ、真面目ちゃん。俺が勝手に楽しんでんだ。今からイベントが始まるはず。攻略見てやってるから。そんな気にすんなよ。じゃあ家まで送るよ。ついでに話もできるしな。あら、もう終わっちゃいますよデート。あれ、スキンシップ出なかったの。めっちゃ吸って帰ってきたよ。寄り道してないや。ミカゲッチ送ってくれてありがとうございます。今日の帰り道は平和だったな。まあ、いつもよりかはね、平和なのかもしんない。え、この前お前の猛攻に俺が降参したからか。猛攻に降参した。もしかしてスキンシップのことですか。そうだ、この手だよ、この手だよ。ありがとう。俺の困った様子見て遊びはやめてくれたんだろ。
いやだってあの大接近モードが発動しなかったから。え、これが俺からの目一杯のお返しだ。お返し？ミカゲッチ？へえ、ほっとするんだな、こうすると。終わりだ。え、俺は度胸がなくてな、一歩も踏み出せないんだ。踏み出してみろよ、一歩前に。どうしたんですか？どうしたんだろうな。そんな臆病な俺がお前のおかげで今日小さな一歩踏み出せたよ。やったやん、成長したな。踏み出せた。そうだ、小さな一歩でもな、お前に手引いてもらったからできた。ありがとうな。なんかよくわからんけど、どういたしまして。また明日からいつも通りな。じゃな。ミカゲッチが手を握ってくれた。でも一歩踏み出せたってどういうことかな。もうマリーには一生わからんわ。